ブオーンブオーン。無免許で親の車に勝手に乗るのは最高なのだ。スピードをどんどん出すのだ。うひょう、楽しいのだ。ブオーンブオーン。危ない。やばいのだ。猫を引いてしまったのだ。はう、う、う、死んでいるのだ。僕のせいなのだ。僕が殺したのだ。その日から僕の人生は一転したのだ。噂はあっという間に広がり、僕は責め立てられ、殴る蹴るの暴行を受けるようになったのだ。おいこら、ずんだもん。猫を殺したくせによく学校に来れるな。俺たちはお前を絶対に許さないからな。わう、ごめんなのだ。でも、わざとじゃないのだ。暴力はやめてほしいのだ。わざとか、わざとじゃないか、関係あるかよ。実際に猫は死んでるんだよ。もう二度と生き返らないんだよ。ずんだもんくんさ、殺された猫ちゃんの気持ちを考えたことがあるの？どんなに痛かったか、苦しかったか、想像してみてよ。何度も想像したのだ。本当に悪いことをしたのだ。言葉が軽いんだよ、バカ野郎。猫ちゃんはね、あんたが想像した100倍は苦しい思いをして死んだんだよ。それなのに、ずんだもんくんはなんで、のうのうと生きていられるの？信じられない、本当ならし系なんだよ。わう、ごめんなのだ、ごめんなのだ。もう、二度としないのだ。だから、もう、蹴らないでほしいのだ。なんだと？お前、やっぱり自分のしたことの、罪の重さがわかってねえみてえだな。はう、痛いのだ。許してほしいのだ。二言目には許してほしいって言うの、やめなよ。猫ちゃんの痛みを全然理解してないじゃん。あなたの言うべきことは、むしろ、もっと罰を与えてください、でしょ。おい、みんな、こいつの服を脱がせて、全裸で校内を引きずり回そうぜ。いいね、そうしよう。当然の罰だよ。校内を引きずり回した後、指を一本ずつ切断して、便器の中に捨てようよ。はう、うぐ、うぐ。もうやめなよ。みんな、やりすぎだよ。こんなの、ただのいじめだよ。ずんだもんくんだって、何度も謝ってるじゃん。謝って、もう二度としないって言ってるじゃん。つむぎ、なんでこんな奴をかばうんだよ。こいつは猫を殺したんだぜ。何の罪もない。ただ、一生懸命生きていただけの猫をさ。相応の罰を受けなかったら、この社会の正義と秩序はどうなるんだ？罰ならもう受けてるよ。ずんだもんくんは反省しているし、罪の意識に苦しんでいる。それで十分でしょう？十分なわけがないよ。反省しているって何？それは何の意味があるわけ？つむぎちゃん、あなた、命が奪われたということを軽んじてないかな。意味もなく命を奪った者は、本来、自らの命を捧げることでしか、罪を償うことはできないんだよ。私たちは最低限の慈悲で、死刑だけは許してあげているけど、その代わり、死の苦痛に限りなく近い、肉体的、精神的な苦痛を、ずんだもんくんは開けるべきなんだよ。そんなの間違っているよ。まず、今回殺されたのは人間ではなくて、猫だよ。確かに猫の命も尊い命だけど、人間と比べれば、たかが畜生だよ。どんなに悲惨な殺され方をしたとしても、人間であるずんだもんくんの命とは、釣り合わないよ。そして第二に、死に、限りなく近い苦痛を受けたずんだもんくんは、その後どうなると思う？身も心もボロボロになって、普通に生きていくことができなくなってしまうよ。あなたたちはずんだもんくんの社会復帰のことを、全然考えてないじゃん。社会復帰だ。笑わせるぜ。どうして猫を殺した奴が、社会に復帰できるんだ？
そんな奴を受け入れる社会なんて、この地上のどこにも存在しないんだよ。こいつはもう、9割方、人間じゃないんだ。人間らしい社会生活は諦めるべきだぜ。それに、猫の命とこいつの命が釣り合わないって、どういうこと？聞き捨てならないよ。やっぱり、あなた、猫ちゃんのことを軽んじているよね。逆に言えば、人間なら誰であっても、どんなクズでも、猫ちゃんよりも偉くて価値があるんだって思ってるでしょう。それは動物も植物も、神によって作られたということを忘れた。思い上がった人間による、人間至上主義だよ。私たちももちろん、私たちのような善良な普通の人間と比べて、猫ちゃんが完全に平等であるとは言っていない。大事なことは、こいつはね、神に背いた犯罪者なんだよ。私たちとは違うの。犯罪者の価値は、猫以下なんだよ。違わないよ。ズンダモン君も、あなたたちも、同じ一人の人間だよ。社会の中で、人間らしく、文化的に、健康的に、自由に生きる権利を持っているんだよ。その権利は誰に与えられたんだ？神様か？神様が殺された猫の悲しみを無視して、こいつに自由になる権利を与えたっていうのか？そんなわけがないだろう。神様は善行を尊び、悪行を罰するんだよ。あなたたちは勝手に神様を作り出して、勝手に代弁しているのね。でも、そこには何の正当性もないよ。そんなものより、人間が長い歴史の中で作り上げた、人権を大切にするべきだよ。人権は普遍的なもので、罪を犯したズンダモン君にも、合理性を持って保障されなければならないんだよ。どこまで傲慢なの？人間みたいな不完全で、バカな存在が、何を言うの？目には目を、歯には歯を、これが神の定められた道徳なんだよ。そうやってどれだけ血が流れてきたのか、あなたは知らなすぎる。ズンダモン君、逃げよう。ここにいたら、火炙りにされるよ。こら、待ちやがれ。罪人を逃がしたら、お前も罪人だぞ。ふっ、ここまで来れば大丈夫かな。危なかったね。つむぎちゃん、ありがとうなのだ。いいのいいの。それより、疲れたね。少しその辺で休んでいかない？休むのだ。そうして僕たちは、ラブホテルで3時間ほど休憩することにしたのだ。はあ、そこ、舐められるの好き。つむぎちゃんのお股から、いやらしいおつゆが、どんどん溢れてくるのだ。だって、気持ちいいんだもん。若い男女がホテルに2人きりで、何も起こらないはずはなく、僕たちはどちらからともなく、体を撫で合い、キスをし、徐々にみなぎってくる欲望を、思うままにぶつけ合ったのだ。ジブに触れ合うごとに、甘い快感が全身を駆け巡り、僕たちは心の奥まで、トロトロに溶けていったのだ。最高に幸せで、気持ちよかったのだ。これもすべて、あの猫を引いたおかげなのだ。猫ちゃん、ありがとうなのだ。